実は窒息しているんです。夜眠れない方、途中で起きちゃう方、実は多いですよね。その現象、実は気道が塞がってしまって体が苦しいよって言ってる SOS のサインなんです。この患者様も中途覚醒でお悩みで自分でいびきの音、これに気づいて起きてしまうということがよくあったそうです。治療前、気道が狭いのに加えて口呼吸の癖もあり、舌根沈下も強い状態でした。軟口蓋が緩んでいるところにしっかりと照射していきました。治療後、キュッと綺麗に気道が開いていますね。中途覚醒がなくなり、日中の眠気も改善されたというご報告をいただきました。